皆さんこんにちは。本日は我が家のタイガくんではなく、私ウリでもなく、初めての我が家のニーニくんのお話です。ニーニくんのね、バイクのお話、こちらのロングの長い動画では初めてなるんじゃないかな。ニーニくんね、以前短い動画でもお知らせしたんですが、車やバイクが大好きで、バイクをね、1台持っております。大型自動二輪の川崎の Z1、 旧車と呼ばれる古いバイクです。若い頃にね、購入していじっていじって、大切に大切に乗って、今ね、プレミアがついてて、かなり高い金額になってるみたい。お宝になってるみたい。新車の当時の、ニーニくんは新車で買ったわけではないですけど、新車当時の金額の10倍ぐらいにまで跳ね上がってる、言ってたんじゃないかな。お宝なので、もうね、盗まれないかどうかが心配で心配で、同じね、川崎の Z1 を持っていた、噂話ですけど、家のね、門の中にまで入ってきて盗まれたとかね、いろいろそういう話も聞いてました。今はね、もう盗まれたら怖いから、大事に大事にガレージの中で眠っております。ただね、最近バイクにね、ニーニくんよく乗るようになったんですよ。ツーリングもよく行くようになった。ツーリング行く場合はね、あのニーニくん盗まれたくないので、みんなにね、ニーニくんのね、バイクを囲んでもらって、宿泊する時なんかはね、で駐車しているそうです。というのも、なんでこんなにね、大事にしているかというと、代わりが効かないんですよね。保険も入ってます。ただ盗難保険、金額は出ても代わりがない。もう二度と手に入らないですね。盗まれてしまったり、壊れてしまったら二度と替えが効かないので、そういう意味で大切にしてますね。そのツーリングでね周り方囲んでもらってるって、ハーレーに、みんなのハーレーに囲んでもらってるとかね話してました。というわけでね、ニーニくんのね、バイク Z1、 黒ひょうと名付けた Z1 なんですけど、最近よく乗ってるんです。私のね、おりょりょカブ太郎の影響も大きいと思います。私が楽しくカブ太郎くんにね、ちょい乗り、ちょこっと乗って、ちょこっと帰ってくるっていうね、この使い方をしていて、すごくね、羨ましかったみたい。でね、ニーニくんもね、黒ひょうはとっておきの時にとっておいて、普段使いできるセカンドバイクが欲しいっていうことで、新しくね、ずっと探しておりました。で、今回気に入って新車で購入しました。何度もね、見に行ってね、試乗させてもらって、それで購入にね、決まったわけですけど、そちらの今回はご紹介になります。今回納車したバイクが、じゃじゃーん、こちらです。こちら、皆さんご存知ですかね。私知らなかったんですけど、日本のメーカーではありません。会社です。元グッチ、ここに書いてありますね。元グッチっていうメーカーの、かっこいいですね、ファルコンかな、 V9 ボバー元グッチ、かっこいいですね。こちらをね、今回ニーニくん購入いたしました。フル嫁ローンですこちらね、サイドバック元グッチのものです。オプションで付けました。両側にね、元グッチ、このサイドバックね、本当はなんかハーレーみたいなレプリカのね、革のバッグをつけたかったって、鋲がついてるような、スタッツがついてるようなね、バッグをつけたかったんだけど、うまくやっぱりね、純正じゃないと合わないみたい。なのでこのバッグをつけるための、この金具っていうのかな、バーですね。このバーと、あとこのサイドバッグ2つ、あとこのシート、これもオプションですね、変えてました。
シートを変えてました。こちらから見るとお、なんかかっこいいサインみたいのが入ってるよ。グッチって入ってるのかな。モデルデルラリオ E3 1025HG1、 かっこいいですね納車したて新車です。こちらのね、最初元グッチに目をつけて V7 と V9 で悩んで、どちらも試乗して V7 はすっごく乗りやすくて、まあでもかっこいいのはこちらの V9 かなということで、このタイヤが特徴的なんですよね。前のタイヤが太くて、まあその代わり乗りにくいっていう乗りにくいは乗りにくいらしいんですけど、もともと持ってる Z1 黒ひょうくんよりは乗りやすかったらしいです。あれに慣れてたからこそこっちがね、全然大丈夫だよってディーラーのスタッフさんにね、全然大丈夫でしたって即決でこれに決めてました。かっこいいですね、このねタンクの、やっぱりタンクが特徴的。 V7 の方がね、言われなかったら日本車と分かんないんじゃないって私も言ったぐらい、このタンクが特徴的で、つや消しマットなんですよね。ここがマットな、マット素材、かっこいいと思います。ミラーもこんな感じで、うん、なかなかいいですね。それではニーリ君にエンジンかけてもらいましょうか。こんな感じの音です。こちらね、もう早速マフラー変えてきました純正ではないそうです。もう納車してね、すぐにそのままいつものね、私のカブ太郎くんを探してくれたバイク屋さんのお友達のところに持って行って早速変えてました。ポポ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 って言ってますね。こちらですね、ニーニーくんの宝物になりました。あ、ライトがピカピカしてるんだ。実際見るとこんなピカピカしてないですけどね。今回ね、納車したバイクこちらです。それでは我が家のオールスターズ並べてみましょうか。我が家のバイクオールスターズ揃いました。私のカブ太郎くんが牽引しているようですね。こちらですね、こちらね、例の Z1 です。ニーニーのお宝、大事に大事にこちらしております。これをね、盗まれたくないから、いろんなところに乗っていけないから、ボバーをねセカンドバイクとして購入したんです。ボバーくんとね。それではエンジンをかけてみます。この閑静な住宅街にどのような大合唱が響き渡るのでしょうか。まずカブ太郎です。いつものカブ太郎くんのエンジン音ですね。続いて新人のボバーくんです。うん、うるさいですね。ちょっと声を張らないと聞こえなくなるかもしれませんね。で最後に黒ひょうくんです。はいはい、もう相当うるさいですねこちらが我が家のバイクです黒ひょうくんはね、1974年式、ボバーくんとカブ太郎くんは2022年式で、もうつい先月、今月に納車っていうことでね、年式で言うと2022年式、カブ太郎くん、ボバーくんも2022年式、黒ひょうくんだけ1974年式ということで、一人だけおじいちゃんですけど、頑張ってほしいですね。50歳違いかな、ほぼ50歳違い。
なんかほぼ黒ひょくんの紹介になっちゃったみたいだけど、こんな感じで今回の主役はボバーくんです。我が家に新しいバイクが納車されたよっていうね、我が家のバイク紹介でした。いかがだったでしょうか。カブ太郎とクロヒョウとボバー君揃いましたね。最後にね、気づいたのがエンジン音お聞かせしようと思ったんですけど、ずっとねイヤホンマイクして、今もそうなんですけどイヤホンマイクして私話していたので、エンジン音がねうるさくても綺麗に声は聞こえてましたね。ビデオ見返しましたけど。でね、最後にちょこっとイヤホンマイクを外して、そのまんまの素のエンジン音をお聞きいただきました。ちょっとわかったかな。あんまりうるさいはうるさいですけどね。こんなわけで我が家の、あや、待て待て待て。我が家のバイクの仲間に今回ね、元グッズィのボバーくんが加わったよっていう動画でした。これからね、たくさんいろんなところにお出かけできたらいいな。私と大河くんもね、後ろの座席に乗れるといいな。楽しみだね、大河くんね。カブ太郎とボバーくん。ちょっと黒ひょうは怖いね。おじいちゃんだからね。途中で止まっちゃったっていう話もよく聞くしね。こないだ黒ひょうで立山で止まって、ギリギリレッカー台ギリギリオーバーしない距離で2に帰ってきてたもんね。ちょっと怖いよね、黒ひょうはね。カブ太郎とボバーくんに乗ろう。大河くん。そんなわけで今回の動画はニーニくんの新しいバイク元グッズ V9 ボバー納車したよっていうお知らせの動画でした。これからねバイクのね関連の動画もいろいろ上げられたらなと思っております。またその時お楽しみにお待ちくださいませ。それでは今回の動画も最後までご視聴いただきありがとうございました。